曲をテーマにしたパビリオンです。オーダーオーダーちょっと待って、おそらくもう私が生きている中ではこの万博って 25億もアモーガーということで、社長、あちらは何ですか？万博会場です。万博会場もう1年を切っております。2025年の4月13日から半年、はい、何人ぐらい集まるんですか？2800万人想定しております。内外から、はい、USJ より多いな。すごい。どんなパビリオンされるんですか？曲をテーマにしたパビリオンです、はい、ということで今日は万博に向けて ORA さんがどういう風にパビリオンを作っていくのかっていうのを特集したいと思います。アモンカ、アモンカ、外から移動してきまして、森田社長のお店にやってきました。どうもありがとうございます。お店にやってきました。ということでこちらの商品はスペアリブでございます。じゃあ一口でいただいちゃいます。いける？はい、いただきます、はい、いった。スパイシーさん、うん、ジューシー。ソースがめちゃめちゃ美味しいですね。もうあの自家製スパイスでしっかり作ってますから、うん、そもそも万博って何のためのイベントなんですか？確か私はあのチャレンジする場、パビリオンをねするにあたって、その先はっていうことをすごくね、あの考えるんですよね。このジャンルがいろんなジャンルでこの万博っていう会場の中からあの生まれてるものですから、素晴らしいイベントやなっていうことをこう携わりながらこう噛み締めているっていうね。なるほど。110ぐらいですか、パビリオン出る中で、うんうん、なんでそのうちの一つに ORA さんが出されることになったんですか？はい、ORA という協会が4年に1回 の、 あの食の博覧会というのを、うん、あのしていまして、これが40年間か10回か、すごい。前回が2021年の予定だったんです。あ、コロナ、コロナ、はい、で次の食博がその2025年、完全に重なっていると、うん、そしてその会場がインテックス大阪なんですね。近い、もう、はい、向かいの島で、同じ時期にするんだったら万博の会場内でできないか、うん、というところが入り口です。どんな感じのパビリオンになるんですか？うんうん、パビリオンのテーマ、宴、宴なんですね。うん、でこの宴というあの言葉自体はどなたが作られたかというと、うん、あの坂谷太一さんが命名されたんですね。あともう一つのテーマが、あの新天下の台所、人の熱量のところに、まあ、スポットを当てた、あのプロジェクトを進めたいと。この3つのプロジェクトというのが、未来の食プロジェクト、子どもの未来プロジェクト、バーチャルパビリオンプロジェクト。1階はその食を提供する場、2階は食の裏側を、あとは背景をちょっと体験いただける、うん、あと、まあ、こういう2つ の、 あのフロアに分けて、子どもの未来プロジェクトの方は学生さんたちとちょっとその意見交換を、はいはいはい、あ、記事拝見しました、はい、あのそれは使っていないけれども代替えで、あのその味が楽しめる、うん、そういったものを提供するっていうのが大事なのでしょうかっていうか。この森田社長、こうやって飲食店展開されている中で、なんでこんな大変なことをされてるんですか？なんででしょうね。でも多分ね、気持ちのね奥底で、うんうん、自分が伝わってる業界盛り上げたいって、近くでやっぱり万博のことってなって、何もしないとか なくて、何かしらお役に立てたらなとかね。一番のご苦労って何ですか？苦労ですか、はい、資金に関しては、はあ、大丈夫かなという時期も正直ありましたから、ひたすら走るだけですし、広報ももっともっと力入れていかないとっていうところで、ぜひ ORA パビリオンにお越しください。大阪の町、熱き思いを持って、あの飲食店されている方もたくさんいらっしゃるので、いろんな飲食店にも行っていただけたらと思います。ぜひお越しください。おもんか、おもんか、行きましょう。わあ、なんとも贅沢な、ね、大社長、大社長にお肉を焼いていただく。最初はじゃあ、はい、あっさりとポン酢に七味。あ、七味、はい、いただきます。うーん、おーそら美味しいでしょうね。美味しいでしょう。柔らかい、柔らかい、うん、
硬かっても柔らかい言わなしゃあないもんね。はいって言われへんもんね。お肉のここで焼肉としては25周年で、肉屋としては2030年で100年なんですよ。やっぱメス牛一つに100年。今どんなことでやられてるか、ちょっと業務内容教えていただいていいですか。1階の出店の祭事、本部長をお世話使ってるんですけど、スポンサーされてる方々が出されたりとかもあったり、お笑いの各会員さんがご自社の一番おいしいものを持ってきて世界で PR しようじゃないかという、いわゆる小型ブースですね。これを真野さんが集めてらっしゃるんですか。まあ、集めてるというのか、はい、強制的に強制的にそもそも真野さんがこうやって携われるのは何でなんですか。食博に第2回から、まあ、行ってまして、ORA に入って35年、6年という年月があるんですけども、まあ、今までご恩でしょうね。私はもともと B2B の肉屋の脅しがしかなかったものを、まあ、この ORA を通じていろんな飲食店の社長、オーナーさんと知り合い、この飲食店 B2C の世界に入ってくる、非常に助けていただいた、このご恩を最後に返せるというタイミングがこの万博だったんですね。いろんな、ね、メディアからどうなんだって言われてる中の逆風もあると、はい、ありますので、いかがでしょう。ネガティブでしょうね。ネガティブでしょうね。あ、全然大丈夫だと思いますね。あ、我々が表以上に工事が進んでる、この万博というのはもともとがその営業ブースというのが 20% しか取れない、ご自社で、作っておられる最強の羽釜、炊飯ジャーというのがありまして、これを総置寿司のこの羽釜を使えばどんな米でも美味しく炊けるよという世界戦略も持たれているわけですね。それに対してのご出店料というのは非常に安く感じておられる。186日間でマックスが1ドル、一番ミニマム安いのは186日間で300万円、なので1日あたりは1万6000円なんですね。そういう意味で言ったら非常にハードルが低い、1万6000円やったら福めちゃんの飲み代ぐらいですね。そんなわけです。弊社でしたら、まあ、神戸牛 VS 万のいやというのを書いてですね、弊社の直営店に行かれたりとか、もしくはだったら例えばその別の物販で買われたりとか、これつながっていくわけですよね。そもそも私がお世話使っている部門会というのが組織活性化部門会、まあ、事業の内容としまして、この ORA というのは7つの部門会があります。この7つの部門会といろんな部門会とコラボをする、これは内部の組織活性化といろんな団体様とのコラボの中で外食の地位を高め、まあ、当然求人だけでなく、やっぱり労務問題含めた部分の底上げをやっていくというのが我々のやってる事業内容ということは、外とのつながりある分だけ万の外へ行ってもっと PR してきてと、というのが会長の命令ですね。怠けなやつですけど、いやいやおそらくもう私が生きている中ではこの万博っていうのは日本に来ないであろう、まして大阪は絶対来ないであろうというふうに思ってます。今から約50数年前に大阪万博ありました。次来るとすればおそらく早くとも50年後最後の万博だと思っていらっしゃってください。はい、その時はぜひ焼肉マンドでディナーをランチもやってますので、おもかおもか ORA さんの事務所に来させていただいておりまして、運営本部で何しはるんですか。万博の会議中に行われる全てのことは一応我々のところで、7つの部会を引き連れて、最初8個やったんだけど、ちょっと8が多い言うて7ですよ。やばい、ほんでやんのどれだけいんのって、だいたい初学段階で10億ぐらいの規模やって言ってたんですよ。10億ぐらいで収まるような形だったらいけるやろ。今回は、まあ、半年間というスパンは長いけど、箱がめちゃめちゃちっちゃいんですよ。そうですか。めちゃめちゃちっちゃいんですよ。もうグリコのキャラメルかぐらい。戦争があったりとか、ほら円安やって言ったら、資材や高騰や人件費の高騰、2.5 倍ぐらい、ね、25億なんかどっかのなんか運営も大変で、設計も大変で、お金集めも大変で、なんでみんな頑張らはるんですか、井上社長も含めて。やっぱ外食の人一番の魅力があるっていう、その産業を後世に残すっていう時にどういう風な形でなんかこう未来の食をイメージできるのかなみたいな、皆さんはもう金を集めてきて、まあ、運営としてはもういかにコストを落として運営できるかっていう、落とすのもいろんなご苦労あったでしょ。
ったんですよ、半分。地盤がまず歪んでるって。最初に契約した時にはそのマスの土地で契約するわけじゃないですか、はいはい、ボコーンって歪んでるんですよ、はい、手前と奥で1メートル以上違うんですよ。我々の依頼してる建築家さんに話したら1億のあんばの見積もりが来たんですよ。それ自分たちで負担するんですか。ちょっと待って、俺は最初から言うてますよとかで、言うてる言うてへんのもんだろうなみたいな感じなんで、その今のスペースで物を行ったりとかするのにこう配送せなあかんですけど、配送しようとするとスペース的に僕らの言ったら車止めてっていう、それはないわけですよ、会場内で。もう全然ラチ開かへんと、うん、で行ったら向こうで6人おるんですよ、うん、おい、どうしてきたかみたいな我々は言ったらどうすればこの万博は成功しようかと思って考えとる。どういうつもりで言うと思う、うん、いやそういうつもりで、そういうつもりで、そういうつもりで、どねーみたいな、あんたら決められへんって俺が決められる場合出せみたいな、うん、いやそれはもう私たちでできるやんできるやん。ハードな交渉ずっと続いてんすね、万博やるために。本当に未来の外食をどのような形で表現するかっていうのは非常に、大切な一つのイベントやと思うんですね。こういう大きな世界的なイベントで日本から発信していくっていうことをやっぱり我々はやっぱりやっていかないと思うんですね。一緒になってこの万博をどう楽しむか、やっぱり生きてるうちに一生に一度だけのことだと思うんですよ。本来外食業って楽しんでいくらなんですよ。いかに自分たちで盛り上げていくかというのは、これを食をやってある人たちにとってやっぱり僕は絶対一つの務めっていうかね、やっぱりこの食産業を残していくかというのは今生きてるやっぱり我々にとって非常に大切なことだなと思っております。ぜひぜひ万博にはこの大荒れのね、あの外食パビリオンにぜひお越しになっていただけたらと思っております。ありがとうございます。この会場の空気もだいぶもう酸素が薄なってますおもかおもかじゃあ、あらこれは永井社長自ら、永井社長のマイビームです。はい、マイビームいきます。おーだーおーだーおーだー愛情がこもってますね。まるでお好み焼き屋さんみたいですね。よく言われます。綺麗。これは、はい、千葉で一番美味しい豚玉でございます。豚玉、こだわりは？こだわりは、はい、豚が入ってます。豚が入ってる。うん、ふわふわ。お好み焼きもパビリオンで食べれる。はい。やっぱり粉もんは出さないかなということで。日本で外食産業っていうのがスタートしたのが1970年だと言われてます、うん、1970年何があったかっていう、万博万博万博正解じゃあ一発になったらね1970年万博っていうのが大阪でありまして、今から54年前です。日本に外食産業っていうのが生まれたんですね。今まで水商売って言われたのがその産業に企業になっていったっていうのが1970年でして、そこから55年経ってもう一度大阪でまた万博が開催されているので、やっぱり大阪は食の街だと僕らも自負していますし、大阪の食っていうものを全世界の人にアピールしたいなと、大阪関西でもう一度開催されるんだったらやっぱりしっかり出たいということで我々手を挙げさせていただきます。2020年からの3年間ぐらいはもう本当に厳しくって、もう飲食店もですね、もう存在が丸々否定されて、そんな中で、まあ、やっぱりその復活を果たすために食って関わる全ての人がなんか幸せになれる、それはお客様ももちろんそうだし、お客様が美味しかったよ、良かったよって言われるのが我々のやりがいや生きがいになってくる、こんな素晴らしい外食の喜びみたいなものを今回の万博で我々ももう一度なんか提案したいなと思います。あー、素晴らしい。一つのパビリオンを作るんですけれども、まあ、協会というともうたくさんいろんな経営者の方がいて、その人たちを取りまとめていかないといけないですし、まあ、今までの歴代の会長だとか、いろんな携わっている方に全員にやっぱり根回しをして決めていかないといけないので、そういう人たちともちゃんと接触しながら物事を決めていくっていうのはすごくハードルも高いですけれども、やりがいもあるなと思いますけどね。大阪の食をしっかりとアピールできますように、本当にパビリオンに来られたらば皆さんがお腹が空いてくる、で、面白かったよってこう何か残していただける、なんかそんなパビリオンを、作りたいなというふうに思いますので、ぜひとも、万博に足を運んでいただいて大荒れ外食パビリオン、来ていただければと思います。おもかおもかおもかどうしたどーんたんたん毎回のねこの時間帯キングダムをなぞらえた経論を喋っていただいているので、今回はフルバージョンで、フルバージョンで、あら
ま、待ってきました協会先生、今回の撮影いかがでした？圧倒されるとともにすごい自分にパワーが湧きまして、はい、やるんだっていうこの意志みたいなものが本当に意志一つ伝わってきて、一人のパワーがこんなにも人を動かしていくんだなっていうのを改めて感じた、はい、時間でした。気迫だよね、うん、もう一人一人のやりきってやるっていう、うんうんうん、ぜひメディアとかのね雑音に負けずに、うん、本当にやり遂げていただいて、はい、第2弾やれるように現場でお届けしたいです。興奮を、この格好で、この格好ちょっと熱いかもしれないちなみに自前で、はい、もちろんです、自前ですそれではいきましょう、今日の経路ボボン。命の火とともに消えた彼らの思いが全てこの双剣に重く宿っているのです。この言葉は大きい将軍の言葉です。大きい会教会じゃなく大きい将軍なんですよね。山にこもってる宝剣はやっぱりあの大きい将軍の強さを理解できないんですよ。その時にこの言葉を言うんですけれども、はいはいはい、はあ、やっぱり戦場を駆け巡ってきて仲間とか敵の死をいっぱい重く受け詰めてきているので、その人の強さがやっぱ現れてて、きっと今回 の登場してくださった皆さんも本当にそうだなと思っていて、 ORA の今までのこう歴代の会長さんとか本当にいろんな飲食店経営さんとこう一緒になって戦ってきていらっしゃると思うんですよね。なのでこう一緒にやっていくんだっていうその思いを背負ってる感がもうめちゃくちゃ感じまして、うん、やっぱり人のこう思いを受け止めれば受け止めるほど人は強くなるんだっていうのを感じまして、私ももっともっとこう飲食業界のために何かできることやっていきたいなって思いました。日頃の業務におかれましてもしっかり思いを双剣に乗せていただいて、はい、頑張っていただきたいんじゃないかと思います。チャンネル登録お願いします。バイバーイ。おもんかポーンタンタン。